介護人材、外国人の介護人材、人手ではなく介護施設と外国人介護人材の夢をマッチングさせたいというふうに思います。皆さんおはようございます。琉球こと小川です。プロエイジングという外国人の登録支援機関、それと有料職業紹介を設立をしました。そこと普段やってる介護施設のコンサル、あるいは人材教育、あるいはスクールですね、それと連動させるような形で今組み合わせをしながら動いてるわけです。外国人の登録支援機関および有料職業紹介はちょっと許認可が必要なので別会社で設立をしました。メインは私ではないんですが、そういう外国人を受け入れてくれた介護施設に対してですね、経営のコンサルだとか、あるいは受け入れ後の職員教育、これは外国人の皆さんだけじゃなくて、そこを教育したり一緒に働く日本人の介護人材に対してもその働き方というものを、あるいは介護の質を上げる、介護を教えるというようなそのスクール、セミナーのご支援を一緒にしようということで、別会社でグローエイジング、それを支える株式会社エイジングサポートというものを連動させようという、そういう計画でやっております。先日インドネシアの方々を対象にしたマッチング会ですね、就職説明および面接会、マッチング会という言い方をしておりますが、それをやってみました。介護施設の皆さん、それからインドネシアの看護学校を卒業されて研修および一部は働いてらっしゃってですね、で日本語の勉強を続けている、日本語はまあ様々、ちょっと資格レベルはあるんですが、だいたい N3 相当です。非常に日本語能力が高い。ただしそういう方々が日本に来てすぐ実践として働けるかどうかっていうのは、来ていただいて確認しないと分かんないところがあるので、来ていただいてから日本語教育をプラスした、ただ今まで面接をしてきた方々に比べると非常に日本語能力が高い方々で、かつ看護の学校を卒業されているので、基礎知識ですね、人に接する、人の体に触れるというものに対しての基礎教育を受けている方々なので、即戦力になりやすいんじゃないかというふうに非常に期待をしています。で、今日お伝えしたいのは、どの介護施設でも人手不足ですよね。それを解消しませんか。日本人だけで難しい。おそらく国の発表の数字を計算していってもですね、大体2割から、それから2割5分、4人に1人くらいは外国人になる時代がもう来てしまっているということですね。それが2019年、もともとあった技能実習制度ですね、実習制度が介護職員に利用ができるようになって、翌年2020年の、まあ、今度は労働者として来るということですね。介護という仕事に一定の実務経験を有して、やっぱり日本語もある程度お話ができる人たちをですね、今度はちゃんとしたワーカーとして労働者として受け入れるという、そういう制度ですね、在留資格に介護が組み込まれていったというのが2020年。まだまだ新しい制度の中で、これからの日本の超高齢社会、ないしは介護施設の経営、人の配置が大きく変わっていくということですね。もともときっかけは人手不足ですよね。人手不足ですけど、やっぱ面接をしてみて初めて言いますか、改めて気がつくことは、人手不足というのはあくまでも手段ですよね。人でちゃんと配置を十分満たした上で、我々お互いに何を目指す、外国の方々もですね、私の仲間が要は外貨を得るために来る、稼ぐために来る、自分の国では仕事がない、なので日本に来て介護先進国で介護の技術あるいは学び直して自分の収入を得ることが目的というふうに言いますが、それは僕はね、きっかけなんじゃないかなと思うんですね。そのきっかけの中でやっぱお互い考えていった時に、日本は地域社会を支える、から海外の若い国々に対してはまだまだ介護サービスっていうものがない、でも高齢者は増えている、事実は変わらない、これから向かう自分たちの超高齢社会、自分の家族を守るためにですね、日本で介護を学んで自分の国の成長といいますかね、経済成長および発展に寄与したいというふうに若い人たちが我々に伝えてくれました。人手不足、お金を収入を得るというのはあくまでも手段です。その先にある人生の目標を達成するために、もちろん我々は働いているわけですよね。収入を得て終わりなんじゃなくて、収入を得ることによって社会が良くなる、自分の人生が幸せになる、家族を幸せにしていけるという、そういう目的にも向かってお互いにマッチング、紹介し合う、お互いの不足しているところを補完し合う、そういうことでこの外国人介護人材ケアワーカーの皆さんの紹介およびサポートですか、それから介護施設
の皆さんに対する教育の提供、それから経営コンサルの提供ということをマッチング、それも組み合わせをして提供していけたらいいかなというふうに思います。施設長養成講座、それから外国人の紹介のサポート、これはグローエイジングとしてやる。でその中で行われる職員の皆さんの教育、経営コンサルの提供ということを今進めているところです。その単なる人手じゃない、お互いの目的を達成するためのマッチング、夢のマッチングをこれからも続けてきていきたいというふうに思います。ぜひ一度見学会に参加してみてください。どんなことが行われているんだろう、あるいはどんな制度なんだろう、そういう中で私たちの生活だとか仕事がどういうふうに変わっていくんだろう、介護の関係者だけじゃなくてそのサービスを受けるだろう皆さんにもですね、知っていただきたい今社会の変化があるということです。またライブ、それからソーシャルメディアの情報提供などでさせていただきます。この YouTube でもご案内をしてまいりますので、ぜひ皆さんに知っていただきたい、その夢のマッチング事業が行われているということをお伝えしたいと思って今日 YouTube 等にアップしました。ちょっと今日風が強くて久しぶりに歩いて風切り音が入っているかもしれません。ちょっと雑音が入っていたら大変ごめんなさいということで、皆さんとお会いしたいと思います。最後まで聞いていただいてありがとうございました。いってらっしゃい。